皆さんが事業をやる上で絶対に死なない人っていうのはファイナンスが強い人です。もう財務の力が強い人は死にません。まずね、PL と BS っていうものがあるみたい。PL というものはもう簡単に今月いくら売り上げて、今月いくら経費使って、今月いくら利益が出る、今月の成績表みたいなもんね。 BS というものは設立してから今までの成績表なんです。だから今までの長期の成績表が BS で、短期の成績表が PL って覚えておいてください。自分の事業の寿命を長くすること、そうするときには短期の PL じゃなくて長期の BS で事業をする人なんです。皆さんがもしですね、会社を経営するとこういう風に決算書の中に BS が入ってます。で、この BS って基本的には左側が資産で、右側が負債で、資産からマイナス負債をしたものが純資産になります。簡単なこと言ってますよね。で、今の表をこれに直すと、資産というものは例えば不動産を買った、これも資産だし、有価証券を買った、株に投資した、これも資産だし、現金も資産になりますよね。で、右側が負債ということは、誰かから借りてるから負債なんだよね。誰かのお金を自分が借りてるから負債なんだよ。だからそれが銀行であったりとか、そういう借りかけ金、例えば誰かから商品仕入れたけども実際にお金を払ってない、これ借りかけ金、これも負債だよね。で、負債の右側にはまあこれは返済が必要です。で、もう一個資金の調達をするのがこの株主だよね。もし株で調達したら、出資で投資をしてもらったら、これ資金調達されます。大きくの見方は、右からお金が来て左に流れる、右が調達状況で左が運用状況。さっき言った左側が資産、右側の上が負債、資産マイナス負債が純資産になるっていう、すごい簡単なこと言ってます。でもこれを難しく見えるのは、こうやって図にしないから難しく見えるんです。じゃあこの資産からやってみましょう。資産というものは基本的に2つに分かります。流動資産と固定資産です。これどういうものかというと、もし明日この資産を現金にするよっていう時にすぐに回収ができるというものは流動資産です。例えば現金とか、あとは在庫とか商品とか、こういうものは流動資産。逆に回収のスピードが長いもの、明日売れないようなものは固定資産。だって不動産だって早く売りたいって言っても明日売れないでしょ。だからこれ固定資産。右側行きましょう。次、負債です。で、負債も2つに分かれて、流動負債と固定負債。で、負債だから返済は必要なんだよ。株からの仕入れは返済不要じゃん。でも借金は返済必要なんだよ。融資は返済必要、投資は返済不要ってことでね。流動負債も2つに分かれるんだけども、例えば30年ローンとかはこれは固定負債ですね。長期ローンだから。でもさっき言った来月に払わないといけないんだよねっていう買いかけ、工事料金の買いかけだったりとか、1年以内の借金とかだったら、まあ流動負債すぐに返すよね。固定とか流動とかって結局短い間だったら流動、長い間だったら固定っていう言葉がつくと覚えておいてください。これで大体これを見ると、あ、そういうことかと。流動資産がここは2億5000万あるんだ。じゃあ明日何かあっても、ね、すぐに2億5000万が調達できるような会社なんだね。わかりますよね、言葉が。逆に固定資産が5200万円。ここが多すぎると、明日何かあっても、なんかすぐに対応できない。イコール、クロージットっぽさもあり得るような会社なんだねとか、いろいろわかりますよね。負債もそうです。すぐにこいつ返さないといけない流動負債が、1億5000万あるじゃん。そういう風に今 BS が見れるようになるじゃないですか。じゃあ例えばね、皆さん、この流動負債が10億円ですと。イコール流動負債が10億円ってことは、すぐにでも返さないといけないような負債が10億円あるんです。逆に流動資産の方が2億5000万円です。あれ、これってやばくないってわかりませんか。すぐに来月とか再来月に潰れそうじゃないですか、というような数字で勝負ができるようになるんですよ。で、この流動資産の中には現金とか、逆に売りかけですね。なんか工事業者だったら工事をしたのに払ってもらってないような、で、在庫とか、そういうものはすぐに来月にでも支払い来るんでしょと。これ流動資産です。建物とかトラックとか備品とか、これ固定資産です。同じです。流動負債は買いかけとか短期借り入れとか、そういうものは流動、1年以上をかけて返そうというものが、固定。これで BS の頭の中は分かったと思います。竹花公式で本チャンネル、インスタ、TikTok でも毎日豆知識配信。